今日地元住民の文化祭が行われた広陵町の集会所。前回の大阪万博のカンボジア館が再利用されたこの建物は長年地域のシンボルとして愛されてきました。ここに新たに寄贈されたのが今年の大阪・関西万博でカンボジア館に展示された影絵です。この影絵はユネスコの無形文化遺産に登録されているカンボジアの伝統的な芝居スバエクトムに使われるものだということです。2025年のレガシーがまた備わるということは非常にありがたいことやな。カンボジア名誉領事館の館長の申し出から今回の寄贈が実現したということです。